はい、皆さんこんにちは。今回は白猫テニスでお正月ガチャ、新春ガチャを1回引いてみて、霞かルーシェを当てていきたいと思います。では引いていきます。ゴー。金でなかったら最悪ですね。お、いいぞ。Twitter の方もやっています。この ID からフォローよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。登録ボタンは動画の概要欄にあります。では登録お願いします。